本日も FX コインシニアストラテジストの増田康夫さんに解説していただきます。増田さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回ペイパルの発表を受けてビットコイン大きく上昇した形となっているんですけれども、増田さんから見て今回ペイパル参入の意義というのはどのように見ていらっしゃいますでしょうか。はい、まず、ペイパルはペイパルのアカウントから直接暗号通貨をこう購入 保持販売できるという新サービスを開発して、で世界中の店舗で利用すると発表したんですけども、でまず数週間以内に米国内のペイパルアカウント所有者にその売買保管サービスを提供しますと。で2021年初頭から店舗での使用するということで、このこと自体の直接の意味は、まず、約 3.5 億人とされるペイパルユーザーがすぐ暗号資産を購入できるようになりましたと。いわばその暗号資産の交換所にこうオンボードしたということが一つと、あとビットコインが使える店舗が、いきなり2600万増えましたということで、まずアカウント数で言うと、その全米最大手のコインベースのアカウント数が3500万だそうなんで、その10倍の口座が一夜にしてできたと。あと、ビットコインが使えるお店の数ってちょっとよくわかんないんですけども、JVCA が、3年前に出していた数字だと、国内だけで5万件ってあったんですけど、ちょっとこれは感覚的に多すぎる気がしていて、一方でコインマップっていうところで調べると、グローバルで1万9000件と。ちょっとこれはちょっと少なすぎるかな、なんていうところで、まあ大体その間にあるのかな、と。いうところだと思うんですけど、まあ、いずれにせよその程度で、そこにいきなり2600万件が加わるわけですから、ビザの加盟店がですね、正確にはわからないんですけれども、世界で3000万から5000万と言われているところと比べるとですね、まあ、かなりの数が一気に増えたということなので、まあ、期待感が膨らんでいくのも仕方がないかなと、無理はないかなと。いうふうに思います。ただ、まあ、冷静に考えるとですね、ペイパルの利用者がビットコインが買えるようになったらですね、じゃあついつい買ってしまう、すぐに買ってしまうというのも乱暴な話で、最初からビットコインを買いたいと強く思っている人は、コインベースで口座を開く、ないしはもう開いてるはずの話なんですよね。まあ、それでもネット時代で、その、e コマースなんかはこう、購入に至るまでのクリック数が勝負というので、自動的にオンボードされることはプラスなのかなというところですし、まあ、聞くところによれば、当初はこう購入してもそれが送金できないということなんですけども、まあ、交換所で購入する人も、その、ほとんどの人はあまりその、すぐに送金したりしないので、そこもその、そんなに大きな話にはならないかなと。で、加盟店については、これは店舗にビットコインで支払うわけではないので、その、ペイパルが、その、法定通貨に交換して、法定通貨にお店に支払うということなので、従来イメージしている暗号資産決済が、こう、広がるというのとも、まあ、若干異なってますし、従来からそうしたサービスはいくらでもあったのかなと。で、それ以上に、やはり、このことで期待される効果としては、その、一種のアナウンスメント効果というかね、その、アメリカで、その、正確なイメージはつかめないんですけども、その、この暗号資産業界では、やはりコインベースだとかね、スクエアだとかね、例えば、ウィンクルボス兄弟みたいなことを言っても、世間一般からするとかなりマイナーな存在でですね。で、市場がポール・チューダー・ジョーンズって言っても、一般の人の中で知ってる人なんていないと思うんですよね。ところが、そのペイパルについては、多くのアメリカ人はそれはみんな知ってると。で、そこがどうも暗号資産対応を始めたそうだぞというメッセージはですね、いやいや、少しこう法定通貨へのこう信任が揺らいでいるアメリカには、来るものが来たという感じで受け取られるかもしれませんし、もし、例えばですね、ペイパルがその取り扱いを開始したということをですね、
PR するないしはこう CM で流したりすればですね、その認知度は飛躍的に上がると思うんですね。すなわちそのあまり名前が聞いたことのないですね、その一般の人からしたらコインベースでさえあまり聞いたことないですから、そういう人たちが暗号資産買いませんかっていうよりもですね、誰もが知っている電子決済大手が言うのとではですね、アピールの度合いが違うのかなというふうには思っています。今回のまあペイパルのやり方についてちょっと問題視するような声も出ているようでして、まあ、例えばペイパルの外に仮想通貨をまあとりあえずは出せないっていうような状況ですとかが指摘されているんですけど、そういったことってその後々それこそ期待外れに終わるみたいな話になってしまう、なんかこう懸念材料になりうるものなのかっていうのはどのように見てますか？ペイパルがどういう戦略でそういうことを考えてらっしゃるのか、ないしはこれが期待外れに終わるのか、そこはちょっとペイパルのその中の事情なんですけど、まあ私の勝手な想像ですとですね、今朝もミッド号をどうこうするとかいう報道も出てましたけども、まあ、その彼らからしても、今ここでね、このサービスここでもう完成というわけじゃなくて、で少しずつ少しずつ、それはそのユーザーの使い勝手がいいようにそのいろいろこうブラッシュアップしていくことでしょうし、その送金が外部に出せないというのが非常にこうフェイタルな問題となるというのであればですね、利用者からの圧力で、いずれは対応せざるを得なくなるのかなというふうには思っているんですけども、そのペイパルのサービスの内容自体、これはまあ、残念ながら私ペイパルの利用者じゃないのでわからないんですけども、ただ、その相場への影響という意味で言うと、そのペイパルのこのサービスが使い勝手がいいから相場が上がったとか、そういう類ではないと思ってるんですね。すなわち、もうすでにビットコイン相場は、こう、2万ドルへこう回復していくね、そのオンラインの上に乗っていて、その中でこの話が出てきましたよ、ということなのかな、というふうに思っていて、すなわち、やはりその背景としては、やはりその半減期による供給の半減、これがそこから半年経ってですね、じわじわと聞いてきましたと。ということもありますし、まあ、大統領選挙どっちになるか分かんないんですけども、まあ、どっちにしろね、ビットコイン買いだと。ちょっと我慢できずにフライングしてもみんなもう買い始めたと。というようなところもありますし、その背景にはそのアメリカからその投資買いが出ているということがあって、そのブースト役としてこのペイパルの参入が入ってきたのかなというふうに思っているので、そのサービス云々っていうのが、どうこうで相場が残念に思って反落するとか、そういうことはないかなというふうには思ってますね。まあ大統領選もちろんあるんですが、やっぱ年内での今後2万ドル回復っていうのはまあ意識される展開になるかと思うんですが、そこら辺の可能性について、松田さんはこのペイパルのニュースを受けてどのように考えてますか？そうですね。弊社ではですね、まあ実は昨年末に今年の見通しを出して、その時点からもう年末2万ドル行くんじゃないかと。まあこれがね、微妙に年末なのか年始なのか、そこはちょっと若干こう幅はあるとは思うんですけども、というのは、その、この2万ドルっていうのは昔の1000ドルに似ていて、その2013年末にですね、1000ドルにワンタッチしてから、一回そこからもう5分の1以下になってですね、再び1000ドル回復するのに3年かかりました。いうことがあって、今度2017年末に2万ドルワンタッチしてから、そこからもうすぐ3年経過しようとしていて、で、同じスケールで見ると、本当にですね、2013年からの3年間と、2017年からの3年弱のビットコインの推移ってもうそっくりなんですね。で、ちょうど今オンラインなところにいて、で、ちょうど、このマーケットって、これ金でも他のものでも一緒なんですけど、上がるときって、こう上がっていくわけじゃないんですよね。
こうビューンと上がって、ビューンと下がって、またビューンと上がって、ビューンと下がってって、これ繰り返していくので、そういうサイクルに次入ってるんだろうなというふうに思いますし、先ほども申し上げましたけども、ちょうど半減期から半年経ってですね、やはり半減期っていうのは、その売りが、供給が半減するので上昇要因なんですけど、そうは言いながら直後はですね、今度はマイナーの採算も半分になっちゃいますから、最初は混乱が起こって、それがようやくその傷を植えてですね、癒えてですね、ぐーっとこう、加速度的に上がっていくというところの、今ちょうどこのスタート位置にいるんじゃないかなというふうには考えています。松田さん、今日もありがとうございました。ありがとうございました。コイントレグラフ、like, subscribe, and hodl.